皆さんこんにちは、こんにちは。ダンスと笑顔で地球を明るく照らすマリコチャンネルです、です、です。今日は成人式の人おめでとうというわけで、今日のお供は成人式リカちゃん、振り袖かわいい、こういうのつけるよね。あ、そうそう、ささやくのもいいけど普通の声もマリコさんも好きですっていうメッセージをもらったので、今日はまあ両方でいきます。いいでしょ。これちょっとうまくできないので、あれ、成人の皆さんおめでとうございます。リカも二十歳になりました。今度一緒にお酒を飲みましょうということで、今日マリコさん乗ってますなんでかっていうと、こないだ言ったや LOLサプライズ、ちょっとこうあのピアスがはまらなかったり説明書がなかったりボタンが開かなかったので宝に電話したみたいなね。そしたらなかなかね、あの正月の後だったからつながらなかったの。そんで、ヨドバシカメラに電話してみた。そしたらね、すぐつながって、バイノーナルマイクか、どうだろうね。すぐつながって、すごいね、お兄さんの感じが良かった。そんで電話したら、1週間ぐらいかかりますけど、新しいのと交換します。というわけで今日は。それが届いた。パホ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 。じゃん。ヨドバシカメラ。ヨドバシカメラのサービスはすごいね。感じが良かった。ありがとう。あ、そうね、すごいいっぱいね。マリコさん、こうやってあったら開きますよとかね。いっぱいねコメントもらいました。ありがとね。ということで、これもこの梱包のこれも気持ちよさそうだよね。どう？なんかプシューって音とか良さそうだよね。いいんじゃない、やってみる。左のマイクにもくださいっていうね。楽しみね。アンジちゃん今出かけてるから帰ってくるの。このプチプチって音好きなのかな。しないな。好きだな。この音好きですとか言われない。あれも、え？しないのかな、あんまり。好きじゃないかな。好きじゃないのかな。好きじゃないかな。うるさいっていうかな、これ自分で押してストレス発散かなね。ということで、二
再びやってきた LOL サプライズアンダーラップ。今度は紙入ってるよね。世界の LOL だからね。はい、まずこのファスナーね、ファスナーをね、開けるんだって。もう2回目だから覚えてよ。ん、でもなんかよく取れない。あれ、うまくいかん。まくいかん。これもっとうまく取れるようにしてほしいね。取ります。あ、この音好き？え、ちょっと、あ、うるさいかな。うるさかったらごめんね。おお、今度はちゃんと見るよ。みんなちゃんと。まずこれ入ってました。この間も入ってたね。次。もう一個。YouTube とか見てるとさ、すごいいっぱい開封してる人とかいるよね。すごいね。お金持ちだよね。私は一個ずつ。庶民派、マリコチャンネル。すごいドキドキする。次またね、こうファスナーを、わかんないな、こっから開ける。こっちだ。テニスの向かいがあるんだよ。マニアック。ここもちょっとさ、取りやすいといいよね。みんなそう思わない？買ってるお友達。もっと取りやすいといいと思うんだよな。ここがこう日本製と違うよね。きっと日本製だったらね、もっとうまく取れると思うんだよな。こういう音どうかな。嫌いかもね。カサカサカサ。チョックがね、ピリーって開かないの。ここからでいいか。今度は大丈夫だろう。魔法の暗号だっけ。魚と貝。あ、今度入ってたよ。この間これ入ってなかったんだよね。この紙、この紙この間入ってなかったんだよね。入ってるよ。ドキドキするな。人形みたいになってるよ。はじめによく読んでね。なんだ、大丈夫かな。ドキドキするな。まあ、はい。これがなかった。これこれ。
あるよ今度は。はい、1番。王冠とダイヤ。お兄ちゃんもさ、やってたよね。正義兄ちゃん。王冠とダイヤ。やってみようか。わかんないね。あ、なんかあるかも。猫ってなんかあった気がする。猫。あ、当たった。猫とクローバーかな、もしかして。猫とクローバー、よし、開いた。ちょうどいいぞ。うるさいかな、うるさかったらごめんね。お、かわいい金の靴見える？これが金の靴です。金の靴です。そこに置くね。あ、なんか楽しみだね。あ、めっちゃドキドキする。あ、なんか分かってきた。2回目にして。次、ハートがあるから、ハートとピースマーク、これだ。あ、ピースマーク。ドキドキするね。お、こう、こんな、金のボトル。マグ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 。金だね。ゴールドだ。そして、お、今日はいいぞ。なんだ。今度の暗号は王冠。王冠とダイヤ。王冠とダイヤかな。王冠とダイヤか、雲とあれだよね。王冠とダイヤ先にやってみるか。王冠とダイヤ、よし。王冠とダイヤ開いた。あ、お人形さんはどんなお人形さんでしょう。あ、なんか見たことある。あ、ちょっと、あれ、顔取れちゃった。は、この子見たことない。不思議な予感がする。ちょっとよ、そうそう。あ、かわいい。なんかプリンセスみたいな着てるよね。洗えるね。ヘイベビー、金でした。そうね、夜洋服を着せるんだよね。なんだ、ピアス、金のピアスだ。金のピアスを、今度はピアス大丈夫だろうね。グッとする。ん？ピアスがさ。